いですね。でも、はい、全然この前私やってもらった時よりは肩は全然いいでしょ、うんうん、ああそうですね、大丈夫ですよ、はいはいはい、そんなに肩はあれで、はい、この前はすんごい肩がバキバキだったんですけど、うん、全然、はいはい、どうですかさっきよりここ全然痛くない、はいはい、痛そうって思ったら構えちゃったけど、はいはい、不思議ですね人間の体というのはすごい、ね、ちょっとの時間でね、うん、はい、よっくあそれのそうですねあでもまあさっきより良さそうですね、うん、なんか硬いですけど痛いうん、ああでも気持ちいいですね、うああ、いいですね、気持ちいい、うん、だけどこれがもうすごい痛かったやつですけど、うん、全然痛くない、はい、ああ、気持ちいいっすわ、うん、うん、さっきより肩も、まあ、回りやすくなりましたね、全然全然全然、はい、すごい、今からめっちゃクロールできそうだ、うんあでも一つにはそうかもですね、体がやっぱりちょっと左右で動きが思うようにできないとか、うん、あのなんていうかね、凝っちゃってるから、うん、なんか溺れそうになっちゃうっていうかね、うん、その多分こう安定よく効率よく動かすっていうのも、うん、体がしなやかじゃないとっていうのありますからね、うん、おクロールって結構体がこう斜めになるっていうかね、やっぱり同じように左右でかけないと、うん、そうそう、うん、だから息継ぎも右だけでしちゃいます、うん、ああ左もできるという、はい、お、見てますか、気持ちいいですね、うん、ああ。だいぶ腰も柔らかくなってるので、うん、かなり多分いいんじゃないかと思うんですよね。今日してないですけど、うんうんうん、3日間ぐらいずっとコルセットしてたんですよ。ああはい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 。コルセットっていうのは治るやつじゃないじゃないですか。そうですね。まあ保護する状態ですね。はい。でも暑いじゃないですか今。コルセット。ああちょっとね嫌ですね、蒸れそうですね。うん、コルセットなしの生活が見えてきましたね、うん、よかったですそうですね、コルセットが癖になっても困りますしね、うん、いつもしないとになっちゃうと、が意外と疑問ですね。いいで、いいで。
でもこいいだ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 ひょーひょーひょーあおおなるほどうーいいやーおー鼻の通りどうですか。あ詰まってきた。あ、うん、詰まってきた、はい、詰まっちゃいました。いでででででで痛いでででで痛い痛い なんでだろう、なんで、それは、あ、目の、そうですね、目も関係してもらったし、ちょっと待って すいません、いやはい、そうですね、はい、目の、はい、そうね、そうですね、よし、ちょっと一回、はい、よしよしよしちょっとですか、じゃあ、ちょっと今度仰向けになりましょうか。はい、はい、一旦取りま、ちょっと顔とか頭とかやっていきます。はい、はい、中村さん、今腰の方どうですか。あ、寝てますけど、はい、今は全く感じないですね、はい、そんなに、はい、はあ、気持ちいいですね、これもまた、はい、これは顔のマッサージ、これは結構こう、まあ、やってる場所はお顔眉間のとこなんですけど、うん、鼻の通りを良くしたりとか、すごい、うん、はい、あの気分をリラックスさせたりとか、うん、はい、さすがリラクや、うん、あの結構ここを上げたり、あと目の疲れを取ったりとか。そうなんだ、はい、いろいろと頭が痛い時とかにも良かったり、頭痛にも効くんですね、はい、でこれ一人でできないですね。あ、全然できますよ、自分でこう、うん、ここに手当てて押し上げてあげれば、うん、多分自分でやるんだったら肘をついて、はい、テーブルのあるところで座って、うん、はい、でその頭乗っけるっていうか、うん、こうセッティングして、はい、あの自分の頭の海でこうグーッと入るみたいな感じにしとけば楽ですね。そうなんだ。手を置いちゃってれば、はい、別に自分でこう腕上げなくていいので、はい、自分で腕上げるとか手をこう動かすっていうのはすごい大変だと思うので、うんうんうん、なるべくそっちは固定で、うん。